So we are here now with the owner of BR, Imai-san. Thank you for inviting us. Hello. My name is Kiyonori Imai, BR owner. Thank you very much. ありがとうございます。じゃあ can we do a little interview? I'd like to ask you some questions. はい。よろしくお願いします。今井さん、まずこのチューニングショップいつから始まったんですか？1990年にスタートしました。おー、素晴らしい。じゃあもう今年は30周年ですかね。わー。この BR のチューニングショップ始める前にもともと何をやってたんですか？車のね、関係の仕事ばっかりやってたね。でいろんなこのベストモータリングと、マガジンとか見て、ここなんですけども、レーシングドライバーとして、自分が車が好き、運転が好きで私はそれがちょっと話を伺いたいですか？そうなるほどね。自分でいじるのも好きだし走るのも好きだし、何しろ作って走るっていうのが僕のスタイルなんで車の勉強を取ってから、ずっと何でも改装して何でも走ってたと。車を走る、車をチューニング、もし一つだけ選んでてもらえれば、どっちの方が自分的に、心に近いですか？ドライビング、チューニング？僕はドライビングドライビングのが好きかな。今までどんな車が一番好きですか？ドライビングフィールドとして。大きな車のパワフルも好き、でも小さな車のライトウェイトで軽快に走るのも好きだから、そのシチュエーションで合わせていろんな車が楽しいと。だから例えば僕はね、車も運べるトラックも大好き、運転するのも大好き。別にトラックで300キロ出したいっていうわけではなくて、トラックはトラックだから楽しい。その軽自動車、小さい車は小さい車でライトウェイトにスッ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 って走れるから、小さいところで走るのは楽しい。でも例えばアメリカンの V8 みたいなカマロも乗ってたことがある。でそのカマロなんかはもう当然太いこんなね、タイヤを履かしてドラッグレースみたいな遊びをしてたわけですよ。でもその時なんかもそれは広い道とかね、それでワイディングはいかないし、もちろんですそうですね、楽しみ方が車によって違うから、どんな車でもその車に合わせた楽しみ方をするのが、僕のずっといつまでもスタイルだと思ってる。わかりました。やっぱりそこの、自分がもういろんな車、いろんなドライビングスタイルのシチュエーションから好きで、やっぱりこれを持って、パーツのチューニングとチューニングのセットアップのノウハウを、広さがあるんですかね。ですね。多分ね、自分で欲しいと思ったものは自分で作るから。なるほど。今まで全部。ね、例えば出てて売ってるもんだから売ってるものを買うこともあるけど、売ってるものを買ってストレスの場合があるわけよ。例えばGTR の RB26 を、ね、チューニング始めた時にいろんなメーカーというか何社からピストンを買った、でも馬力出すとピストンのせいでいろんなトラブルが起きてた。それは何っていうと、僕は気に入らない場所がいっぱいあったから、じゃあプロフィールを変えたものを僕は作りたいと思って、自分はオリジナルでピストンまで作った。そうなんですか。カムシャフトも作った。やっぱりR3 に GTR、1989年出た時に、ものすごいこうスペック的に、レースカーの近いような今までもうないのこうエンジンと組み合わせてね、チューニングベースとして、すごく話題になってるんじゃないですか。その時に、いろんなメーカー、大きな大手のメーカー HKS とか、富士通もいろんな開発も当面ね、開発したんですけれども、さっき見せた
カタログの中で、このパーツですね。だから僕はこの時に自分のオリジナルのピストンも作ったし、ヘッドガスケットも作ったし、カムシャフトも作った。自分が欲しかったものを作った。バルブスプリングを。売っているメーカーのものが僕としてはアンマッチだった。結局はどのメーカーも作り直ししたんだろうけど、でも僕は最初に売ってるものがトラブルの原因だったのを気づいたから、自分はもうちょっと走らせるとすぐオープンして、でどこにクラックが入ってるとかどこに傷がついてるね見て、あ、これはこの場所が悪い、熱変化でこれが悪いんだ。シリンダーブロックが鉄ね、スチールね、でピストンはアルミニウムだから熱で変わる大きさが全然違うから、僕の使いたい熱量の時のプロフィールを計算して、でそのプロフィールのピストンを作ってもらって、例えばこのピストンもそうなんですけれども、ダウンパイプ、これはね、RB26 は前と後ろにタービンがついてて、そのダウンパイプが長さが違ってる、じゃあそれ同じ長さにしてあげたら効率いいんじゃないかなと思ったら、もう2つのタービンのブースト圧がきれいに同じにかかるし、ラグが減ってもう全然レスポンスが向上。他の大手のメーカー前に僕一番最初これを作ったんですかね。おお、すごい。カタライザーもそうですよね。どこか。カタライザーね。ここね。はい。いろんなメーカーが作る前に、ノーマルの純正のキャタライザーは、やはり効率が悪くて、馬力を出していくと中が詰まったり、排気が悪いから、なんでスポーツキャタライザーをできないかな考えて作った。そのOEM メーカーから誰かが作ってもらったんですか、そういうのパーツ、小さいのメーカー、そう小さいメーカーでキャタライザーの中身を作れる会社があったんで、そこに頼んでその中に入っている、この大きさを変えてもらって、スペック、全部今井さんが、こういうスペックを作ってほしいとか、いいですね。素晴らしい。さっきこのカタログを見て、一番、今までねいろんなチューニングショップのカタログを見る中に、最初に一番気づいたのがこのチューニングガイドがすごい感動しましたんですけれども、これはカタログといっても、もうこの時に1990年とか1990何年はもうオプションとかいろんなね目にいろんな雑誌の取材がしょっちゅう来てて、同じことをずっと言ってるわけずっと同じこと言ってんだから、同じこと言ってるのも書いとけばいいじゃんっていうのを作った。素晴らしい。いろんなね、スポーツカー乗りたいの若い者が、世界中でも、やっぱりもうスポーツカーイクルもうチューニングしたいとか、パワーアップしたいとか、でも違う、ただね、ただ馬力を上げるとか、何っていうのは全部バランスを崩すだけなんで、そうですよね。まずノーマルに乗って足らない部分をちょっと良くしてあげる。でこれを足してあげたらこっちが足らないっていう部分を足してあげる。でどんどんトータルを通っていくっていうのがチューニングであって、だけど部品を売りたいチューニングメーカーは、はいエアクリーナー変えましょう、はいマフラー変えましょう、バカだよね簡単そうですね。いや本当にすごく必要だから変えるものであって、例えば NA のインテグラに毒キノコをつけると、パワーダウン、レスポンスダウン、全部ダウンでしょ。でも今までの嘘の、教育はその分マフラーを太くして抜ければバランスが取れるから両方やらなきゃいけない。嘘ですよずっと嘘をついてるのみんな。僕はこれは違いますよってここには書いてある。素晴らしい。だからそれ30年前から僕が言ってることは全く一緒。変えなくていい車は変えちゃダメ。もちろん車によって特徴が違うからね、全部の車、例えば必要だから変えるだけ。例えば馬力を上げていきます、タービン変えました、でノーマルのエアクリーナーでは小さいとか、空気の通る量が少ない、初めて
初めて少し大きくしてあげるっていうだけの話。はいはいはい、そうですね、やっぱりこういうの、教育のためにみんなを理解してもらってる上で、でじゃあ、目的に合わせて、こういうふうにしたいとか、まずそのお客さんが、チューニングの試験の人理解しないと、まずこれ基本ですね。そうだね。やっぱり、海外のスタイルと日本の、チューニングというの言葉なんですけれども、やっぱりさっき皆さんにご説明したんですけれども、モディファイという英語で改造の意味なんですけれども、チューニングはバランスを取るのが、それが大事。バランスなの。でもね、これは僕が声を大にして言うのは、ワイルドスピードみたいな、ワイルドスピードなんだっけ、本当のファスト&フューリアスのチューニングは嘘。あれは嘘。ノス必要ない。ノスは必要だから、入れるのはありだけど、はい、ね、あれも同じように、ね、あれは嘘のエアクリーナー変えた、マフラー変えたメーターつけた、何がチューニング、いらないもん。それチューニングだ、見た目だけですね。全然チューニングじゃない。それは置いとく車、ね、ディスプレイ、ディスプレイは何変えてもいいけど、でも走ってね、バランスを考えるんであれば変えちゃいけないもんだらけ。はい、そうですね。やっぱりパーツじゃなくて、このこうパーツを変えたからいいんだよ。いいんだよね。そう、必要ない、逆に。じゃあ逆にこう、いいチューニングはやっぱり誰かが、じゃあこの店に行って、どうやってうまく判断できるんですかね。このチューナー、ショップというと、違う。だからそうじゃなくて、チューニングしたい、何かをしたいお客さんがいる、ね、カスタマーがいる、何が欲しいのかをちゃんと最初から勉強しないでいじっちゃダメなのよ。勉強しないで、部品つければいいんだ、部品つければいいんだは、もうそれはもうね、お話にならない。でまずお客さんが勉強して上で、じゃあイメージがある、それでチューニングショップを探す。でこのチューニングショップを、うまく対応してくれる。世界でよ。世界でそんなチューニングショップないじゃん。ない。だから自分で勉強する。僕は自分で全部勉強したんだ。なるほどですね。どっかのチューニングショップに教えてもらったんじゃなくて、自分で勉強して今やってるの。まだ勉強するの。ずっと勉強してる。30年やってるから勉強やめたんじゃなくて、30年もずっとまだまだ勉強するの。ずっと勉強するの。だけど答えは一緒。いらないものはいらない。それがもう自分はよく分かります。だから、同じ車で同じコンディションの中で、ね、同じ車だけの、例えば僕のね86のレースとかね、同じなの。みんな約束で同じ部品しかついてないの。それで勝つ負けるがあるわけでしょ。それはもうこれしかないでしょ。そうですね。これとドライビングスキルと脳みそ、ブレインブレインしかない。結局車はブレインで走ってるわけ。そうですね。自分の腕は脳なの、ブレインなの。だからずっと僕は脳みそを鍛えてる。ドライビングが良くなりたかったらね、でしょ。部品をつけたり部品を買ったからできてるんじゃなくて、買ってもそれをどう使うのかだけでも全然変わるわけよ。例えばそのさっきの86のレースで言うけど、ワンメイクで同じサスペンションがついてて、ね、同じものをみんな使ってるわけ。でも同じサスペンションなのに使い方が何十種類もあるわけよ。番号を変えるだけじゃなくて、ね、いろんなセットアップがあるわけよ。それも考えないとダメなの。だけどみんな部品買ってつけたら終わりじゃん。そうですよね。それ考えてないじゃん。せっかく買ったものをどうやって使いましょう、こうやって使ったらよかったよね、こうやって使ったら自分と合わないよねってやらなかったら、僕部品買う意味ないと思う。確かに。それだったらフルノーマルに走っての方がもしくは飾ってるだけだったら別に好きに落としていけばいいだけだから。そうですね。
僕の皆さんにいつも言うのは、まずスポーツカー買って、スポーツカードライビング楽しみたい。まずチューニングはドライバーがチューニングするパーツの前に、それがどう思いますか？チューンザドライバー先に。そうです。自分が乗りこなしてない車を何いじるんだってことになるわけよ、はいね、例えば僕はその BNR32 の昔ね、はい、その30年ぐらい前の話で、ノーマル乗りました、ね、ノーマルも乗るけど最初はブーストアップも乗りました、ね、最初から1000馬力乗ってないですよもちろんそうですけどね。でもその乗りこなさない、ね、何馬力までだったら何が壊れる、何馬力を過ぎると何が壊れる、何馬力過ぎると何が壊れるっていうのを僕は全部勉強して自分のものにして、ね、そうするとその対策をしてどうしたら壊れづらくなって、はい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 、っていうのをずっとカバーしてるからいろんなパターンを持ってるわけよ、すでにね。でそれをステップアップしながら何馬力のどの仕様、何馬力の何仕様っていうのを作ってるわけ。はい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 、サーキット走るのに1000馬力いらないわけですよ。確かにそうですよね。ね、使い切れない。富士スピードウェイのストレートが長いところで330キロ出したかったら1000馬力欲しい、ね、例えばね、でも筑波サーキットで走りましょう、筑波2000っていうところで走りましょうって言ったらもう馬力はいいとこ800馬力で十分なわけ、はいはいはい、それ以上上げてもはい馬力を使う意味がなくなってくるっていうね、はいはいはい、場所がこうセットアップが変わってくるわけ。確かにそうですね。やっぱりサスペンションは、まあ、一番ねコーナースピードが変えれる馬力いじなくてもですね。違うサスペンションは逆なの、タイヤを決めてからサスペンションを決めるの、タイヤが決めてからサスペンションを決める、そこでセッティングをしてそうで初めてバランスが取れる。了解です、ね、はい、それ分かんないけどなんとかのサスペンションいいよね入れただけでいいんじゃないの、何のタイヤでどこを走るからそのセットアップには何が適してて、はい、どういうバネレートでどういう減水力でどういう特性があるからそれを選ぶんだっていうのが勉強でしょ。そうですかね、確かに分かりましたはいはい、話長くなるけどでもね、その本質は勉強なのよ。はいはいねはい、ワイルドスピードじゃないの火つければいいんじゃないのチューニングは。そうです、ね、つけちゃダメだ。わかりました、いい勉強になりました、皆さんと一緒に850馬力で勝ってたんだから。まあやっぱりスタートのブーストがポーラーをパーッと出してないとパーッといける僕はスタートの時のダンっていうタイミングに 2.5G とかだった。すげえ、そういうところか。本当にそれでタイヤのエア圧なんかもね、みんなは 1.2 とか普通だったんだけど僕は 0.5 とかだ。エアマジで？おお。でみんなよりも僕は太いタイヤを履いてた。だけど僕はスタートができた。みんなはスタートができないでフロントのドライブシャフトを折ったの。バーンバーン、僕はスタートがね初めからブースト2キロかかってるから2キロすごい。スタートのタイミングにフルパワーなの僕は。アメリカ分かんないでしょでもみんなね意味が分かんないと思うやってない人は。まあその時にドラッグはやっぱり日本はそんなに日本スタイルだからこれはアメリカスタイルじゃないもん。日本スタイル、日本オリジナルだもん。このだって4ウェイドライブだもん。4駆だもん。4駆ですか？4駆だよ。アメリカスタイル何が違うんですか？アメリカスタイルはだって全部 FR でしょ。リアでこんなぶっといタイヤナローにして違うもん、スタイルが違う。これはもう日本オリジナル、僕たちのオリジナル。少しレーシングの、レーシングライバーとしての歴史、一番もいいところとか、ちょっとお話を聞きたいんですか？まあ最初は、当然買った車小さい日産のサニー、その時は30万円とかで買えるような、ね、小さくて 1200cc でそれをキャブレター変えて、ね、マフラー変えてとかした。それは何っていうとノーマルのキャブレターから、ソレックスっていうのをしてあげるだけで15馬力ぐらい上がったの。わお。
だから80馬力ぐらいが95馬力ぐらいになったのかな。あ、そんな出るんですか。そのぐらい変わって、わお。だからその時車が800キロぐらいなんで、800キロの車に95馬力あるともうすんごい速いわけですよ。一番最初はその B11032 っていうやつを手に入れて、でノーマルでも走りました、ね、でその後に見よう見まねで車高が下がってる方がコーナリング速度がいいんだっていうのを見よう見まねでやってみた。でも結局最後に裏切るのはタイヤであって車高じゃないわけ。でそのタイヤを見つけて、そのタイヤに合わせてセットアップしていくんだっていうのは、僕の免許を取って初めて運転した40年以上前から全く一緒の考え方がね。なるほどですね。でその後その車を使ったり、違う車を手に入れて、でやっぱり富士スピードウェイ近いんで、そこでやっているレースを参加するようになりました。その3人で。でその後は、いろんな車を乗り換えて、AE86 だったり、でマツダの RX7 だったり、そういう車でレースに作ってセットアップして走ってました。それはもう基本のところは今まで変わらない、全然変わらないね。ずっと変わらないと思う。じゃあ最後の質問ですけれども、一番好きな車は何でしょうか。もうフェイブレットカーね。フェイブレットカー一番オンリーワンだと何ですか。オンリーワン一番大好きな車、はい、トラックですよ。便利ですね。便利ね。好きって言ったら好きだよね。だからそのジャンルがいっぱいあるから、1台にしろって言われたら、僕は今ねトラックが一番好きだな。なるほど。86って言ったから何だと思うんだよね。それぞれいいんだもん。どの車もいい車だから AE86 は AE86 の遊び方。で今ね FT っていうかね、トヨタ86はトヨタ86の楽しさ。で昔で言えば BCNR、BCNR33 ね、BNR34 ね、それはそれぞれ楽しかった。180も大好き。なるほどね。NSX ね、NA1 も僕乗ってたね、大好き。やっぱり一台ずつのベストのところを見つかって必ず見つけるね。ああ、なるほど。見つけると次の車が欲しくなる。そういうプロセスが理解した。だけどこの車大好きだから取っとくとかね、この車いつでも作れるとかね。なるほど、なるほど。自分の好きなタイプに全部作り変えることができる。はい、本当に今井さんは本当に英語で言うと、カーエントゥジアス、車に情熱も車好き、このマニアというの言葉なんだけれども、本当に車好きな人なんですよね。どんな種類でもその中に一番好きで、本当にね、アメリカンマッスルもね、何でもそのカマロだったりポンティアックだったり乗りましたね。でもそれはそれでその楽しみ方があったし、でそれはそれのトラブルもいっぱい起こしたし、でもう解決して次にするっていうね。だから今は別に小さくたってああいう軽カーだってね、S660も楽しいし。なるほどですね。あれはあれの楽しみ方。すごくいい。その考え方は、はい、皆さんにexcellent. It's coming from a real car enthusiast who just likes all kinds of cars, and you find the best part of each model and appreciate cars for really what they are. That's just fantastic. Imai-san, thank you so much for having an interview and talk with us. うるさくてごめんね。And next time we'll be doing more in-depth videos of different parts, and we're going to come back to his workshop and look at how the DIY stuff or what to do. So until next time. DR スタイル。Yes, Thank you very much, and that's all from us. Peace out. ありがとうございます。